よし、こんにちは。はい、皆さんこんにちは、島のインストラクター鈴木仁です。よろしくお願いします。島のモニターの、鏡康夫と申します。よろしくお願いします。ちょっと声がちっちゃいんじゃないか。あ、はいはい、もうちょっと張っていきましょう。朝なんで、はい、まあ、実際ね、今回のイベント、まあ、バチ抜け攻略ということで、皆さんに聞いていただきたいんですけど、まあ、今回のね、実際生ライブ YouTube で、今配信されてるんで、はい、カメラの向こうの方もつながってます、うん、まあ、意識しながらやってください。あ、わかりました。ちなみに川上さん、まだご存知じゃない方も多いかもしれませんけど、はい、今回が多分島のブースの、はい、イベントでは初めての、トークショー、そうですね、まあ、お仕事になると思うんで、はい、ちょっと簡単に自己紹介をしていただきたいなと思います。はい、まあ、私はなんですけども、まあ、住まいはですね、千葉県に住んでいて、まあ、主にですね、まあ、いろいろ行っている市バスはね、狙っているんですけども、まあ、主に、東京湾をメインに、まあ、おかっぱりから、通年通して、シーナルパターンを楽しんでいる、まあ、シーバスアングラーになります。で、まあ、数年前から、まあ、シマノのエクセンスチームの方に、加えていただいて、まあ、エクセンスルアーだったり、いろんな製品の、開発だったりというところに協力させてもらってます。まあ、まあ、実はあれですよ、はい、皆さん、実は自分が釣り行くときに昔からポイントを教わったり今釣れてんのかよっていうのを大体川上くんに聞いて、ね、今釣れてます、よし、じゃあロケ行くぞって言って、そうです、ね、行くのが大体こう川上くんの役割だったん で、 ね、それがね、はい、今回こういう舞台で一緒に仕事ができて、ね、はい、ね、非常にね、光栄だと思います。そうですね、はい、皆さんよろしくお願いします。はい、まあ、とにかくね、シーバスに関しては、はい、なんだろう、もうね、次の日仕事だっていうのに朝の3時までね、昼まで釣り合ってそのままなんか仕事に行くぐらいなんか釣り好きというか、そうですね、少年のような感じなんで、まあ、非常に頼りにしている存在です。まあ、今回ね、まあ、バチ抜けパターンということで、はい、まあ、これ川上くんも、ね、得意なパターンなんですよ、実は、うん、で、実際今ね、はい、どうかな、シーズン的に、まあ、シーズン的には、まさにですね、まあ、前回の潮回り、まあ、今の潮回りはちょっとね、若潮ぐらいなんであまり良くないんですけども、うんうん、少し前の1個前の潮回りではもうバチも抜けていて、はい、まだそんなに、シーバスはついてないんですけれども、なるほど、まあ、何本か釣れてる、はいはい、ただ、まあ、次の潮回りぐらいからは、多分まとまってちょっと、まあ、シーバスも戻ってきてると思うので、はいはい、バチパターンで風釣りができるんじゃないのかなというふうには思ってます。もうちょっと声を張ろうか。了解です、はい、それで、はい、多分ね、今マップが出ると思うんだけど、はい、実際の東京湾、はい、得意のフィールドね、はい、得意のフィールドの今のこの、東京湾の河川、はい、まあ、バチが抜ける河川であったり、うん、釣れる河川っていうのを、はい、ちょっと紹介してもらいたいなと。あ、わかりました、はいはい、まあ、それはできればね、ルアーとかも合わせて具体的に合わせながら話してもらうといいのかなと思います。わかりました。すいません、マップを出してもらってよろしいでしょうか。はい、来ましたね。はい、まあ、ざっくりでいいから説明してもらうと、はい、まあ、多分今こう出てるのは、東京湾の、流入河川がメインになってるのかなと、まあ、特にワンオークエリアがメインになってるのかなっていうのがあって、はい、まあ、今、まあ、前回の潮回りは、旧江戸、荒川、中川、まあ、多分隅田川も多分抜けてたと思います。なるほど。で、まあ、僕なんかは、旧江戸とかは結構行くので、うん、まあ、前回の潮回りは旧江戸周りを結構回って、はい、まあ、バチは確認しました。なるほど。で、まあ、シーバスもまあ釣れてはいたんで、ただちょっとまだサイズがちっちゃい、はいはい、でちなみに、はい、バチってどんなルアーをやっぱり使う、はい、まあ、やられてる方って多分ね多いと思うんですけど、はい、その中でもやっぱりバチってちょっと特殊なんだよね。そうですね。で、その特殊といっても、はい、何が特殊なのかっていうと、はい、まあ、使うルアーだったり、はい、あとはそのレンジだったりっていうのがいろいろあると思うんで、はい、ちょっとね、まあ、得意分野だと思うんで、ちょっとね、そうですね、はい、まあ、バチの、バチパターンの、まあ、その特殊というかですね、うん、その、まあ、バチはまずその潮回り、潮回りが、重要、はい、で、エントリーする時間、どんな潮回り、まあ、大体、まあ、言われているのが、大潮後の中潮、大潮後の中潮、最終日から、はい、まあ、中潮1日2日ぐらいが多分メインになってくるのかな。なるほど。天気は、はい、
天気はまあ晴れてる方がいいと、まあ、あの無風ベタナギが一番いい。ああ、はい、暖かいっていうことね。そうですね、はい、なるほど。無風ベタナギが一番いいです。そうするとやっぱりバチがふわふわ抜けやすくなって、ね、はい、より釣れやすいという、はい、でそこで、まあ、今回紹介したいルアーなんですけども、もうそこをみんな聞きたいんで、まあ、やっぱりね、そうですね、はい、今回は、ランザ 120F っていうルアーが、まさにリリースされました。これでね、そうですね、はい、はい、まあ、先ほど言ったように、無風ベタナギ、まあ、この条件が揃っていたら、うん、間違いなくランゼ 120F このルアーを使ってもらえたらいいかなというふうに思います。ちなみにこれは特徴的にはどんなルアー、はい、うん、このルアーなんですけども、はい、まあ、タイプ的に言ったら、フローティングペンシル。ああ、水面に浮くじゃん。そうですね。で、まあ、バチパターンって主流なのが、はい、シンキングペンシルが結構主流じゃないですか。そうだね、はい、で主流なんですけれども、うん、やはりシンキングペンシル、まあ、シマノにもあるんですけども、はい、トライデントとかもあるんですが、まあ、このシンキングペンシルで引き波パターンを出そうとすると結構リトリーブスピードが速かったり、はい、まあ、ロッドのポジションを上げなきゃいけなかったり、なるほど、やはりちょっとアングラー側がちょっと操作しなくちゃいけないっていうのがあるんですけども、はい、今回のランザ 120F は、うん、まあ、そういったこともなく、うん、もうキャストして、うん、着水と同時、まあ、ラインが張ったと同時に引き波が出るようなルアーに設定されてます。これちなみにさ、はい、フローティングペンシル、しかもその細くて、はい、なんか44メートルオーバーって書いてあるけど、はいはい、めちゃくちゃ飛距離出ない。そうですね。でこのルアーなんですけども、まあ、スペックの方が、うん、120ミリで120ミリ、12センチ、はい、ウェイトが、7.5グラム、非常に軽いルアーなんですけども、うん、はい、まあ、シマノの、重心移動システムジェットブーストが入っていて、はいはい、で今回この細身のシルエットに合わせるために、うん、まあ、中のウェイトの方もまあ、若干ね新しいものに採用して、まあ、飛距離の方は、まあ、ジェットブーストなので、はい、キャストフィールは非常によく、はい、まあ、安定して飛距離も出せるっていうルアーになってます。まあ、7.5g なんですけども、はい、7.5g とは思えないぐらいの飛距離は出ると思います。なるほど、はい、でそれ多分ね、はい、水面のフローティングペンシルって言っても、はい、まあ、ちょっとね、まあ、さっき見たら映像がちょっとあったんで、はい、まあ、その辺の映像もね多分見せていただけると、そうですね、多分どんな感じで泳ぐとかね、はいはい、分かりやすいかなと。そうですね、やっぱり浮いてた方が釣れる時と沈んでる方が釣れる時ってやっぱある、はい、まあ、そうですね、やっぱり釣りなんで、うん、まあ、その時の、状況の、まあ、フィールドの状況に合わせていかないとっていうのが、まあ、第一条件であるんですけれども、はい、やはり無風ベタナギだったら、うん、引き波の、まあ、こういったランザとか、フローティング、シーバス出たんじゃない今、ね、そうですね、バコンって、ね、シーバス出てるね、はいはい、チェイスしてる、チェイス、そうですね、これはやっぱ引き波に出るの、多分引き波に出ると思います。で、なるほど、この引き波も、うん、まあ、バチの引き波なんで、うん、そんなに大きい引き波じゃないじゃないですか。なるほど、例えばイナッコの引き波は結構こうジグザグしてるような、そうだね、はい、のがあるんですけど、うん、やっぱこれはその I 字系の引き波なんで、うん、まあ、弱々しい街を演出できるのかなっていった部分で、うん、はい、ちょっと大きめの引き波というかは、うん、ちょっと小さめな引き波の方に設定しました。なるほど、はい、でやっぱりね結構気になってるのは、はい、やっぱりフローティングの軽いペンシルだと、はい、やっぱり流れガンガン速い時、はい、オシワとの中潮だったら流れ速いと思うんで、そうですね、はい、キャストしてゆっくり引いたらさ、はい、あっという間に下まで行っちゃうから、そうです、ね、釣りにならないと思うん で、 そうです、ね、やっぱりその辺もねこの間川上さんに、ね、まあ、聞いたら、はい、やっぱりねちょっと使い方っていうかそのエリアも、はい、やっぱりその特徴っていうか使えるようなところがあって、はい、そういったところではすごいやっぱりいいですよっていう、そうですね、でその辺の説明をちょっとねしてもらうと、そうですね、でやっぱり今鈴木さんがおっしゃったように、まあ、大潮って言ったら流れが速くて、まあ、あっという間にね流れてしまうっていうのがあるんですけども、はい、まあ、ランザ 120F を、まあ、どういった時に使ってもらいたいかというと、うん、まあ、満潮の、まあ、潮止まり、おまだ潮が、走ってない状態、うん、そういった時でもバッチは、ね、抜けてないと思うんですけども、かなりシーバスは、水面を意識しているので、まあ、まず、まあ、潮が流れてない時っていうのはランザとかを使ってもらって流れがね、結構早いよって言った時に、例えばトライデントであったり、スタッカリングスイマーとかを合わせてもらうと、はい、まあ、釣りの幅も広がるし釣果の方も伸びるのかなっていうふうに思います。おで、なるほど、まあ、ランザの方は、まあ、河川だと、まあ、そういう形なんですけど、その港湾部
公安部の、まあ、これから、まあ、ゴールデンウィークぐらいまで、まあ、3月ぐらいから、はい、まあ、5月6月ぐらいまでの公安部のくるくるバチ、はい、うん、くるくるバチはもう間違いなく、ランザでもう全然いいと思うんですよね。なるほど、はい、おやっぱり引き波系なんで、あのくるくるバチはなるほどね、はい、多分一番生きるのかなっていった部分ありますね。まあ、今もねこういうなんかチャート表、はい、使い分けのチャート表みたいのが、まあ、出てきたんで、はい、まあ、でもこういうの大事だよね。やっぱりなんかこのバチのサイズだったり、はい、その港湾だったり海だったり河川だったり、はい、でやっぱりそのレンジとこのルアーのサイズと使い分けるっていうのが、はい、頭の中に入ってるかどうかですね。だからこれがダメだったらどうしようじゃなくて、ね、はい、これがダメだったらこの流れだったらじゃあこれにしようかっていうのが、うん、頭に入ってると、はい、やっぱりそれを確かめてね、はい、やってみると意外と当たりが出てみたりとかね。そうですね、うん、やっぱその僕も東京湾がメインでやってるんですけども、うん、その東京湾で、まあ、このマップを見てもらうと1月から6月まで、うん、その半年間このバチパターンっていうのがあるので、ね、はい、やっぱその東京湾でも非常に人気なパターンなのかなって。なるほど、はい、で、ちなみに、ね、まあ、はい、ちなみにまだこの今ちょっと見せてあげてもらって、はい、ランザ 120F って、まあ、今年の新製品なんですよ、シマノのバチパターンのね。でこれってまだ見たことないと思うんですね、皆さん見たことないって言ってもそうですよね。だ店頭に 2,3 日前に入ったばかりですから、はい、だからお店に先週、なんか木曜日ぐらいに出荷されたって言ってました、ね、はい、なるほど。じゃあ今週末ぐらいに多分店頭に並んでると思うんで、そうですね、本当ね、はい、多分手に取る機会っていうのは多分今週末から、はい、まあ、来週ぐらいには、うん、多分お店の方に、あ、そういえばなんか言ってたものがこれかみたいなのは見れると思うんで、はい、まあ、でもね本当に何だろう、フローティングのねやっぱりペンシルで重心移動が入るっていうのが、いや本当ですよね、そもそもすごいなと、はい、やっぱこの細身のシルエットの中に、うん、このジェットブーストを入れるっていうのが、うん、やっぱ今回のランザのそのバッチパターン、うん、バッチ専用といったところがそういう部分になるのかなって。なるほど、はい、まあ、カラーもいっぱいあるみたいなんだけど、はい、なんかねカラーもいっぱいあるんですよこれ、はい、やっと俺もこう出れるかな、こう生配信に、すいません、ちょっとね持ちにくいであれですけど、まあ要はカラーがこれ、はい、川上くんでもあるよね、はい、はい、いっぱいあるんですよ、はい、バチっぽいのが、そうですね、はい、バチっぽいのがいっぱいあるんで、要は使い分けとかをできればちょっと紹介、はい、ある程度例えば水色だったり、はい、まあ例えば水温だったりとか、はい、あとはまあ例えば自分だったらこれがメインで使って、はい、こういう時にこうこの色をよく使うよっていうのを、はい、やっぱりまあ皆さんね目安になると思うんで。そうですよね。で、まあ、まず、はい、まあ、僕がこのバチパターンを、まあ現場でやるのであれば、一番初めに、投げるルアーのカラーっていうのは、はい、やはりこういう派手な派手系な色なんで、やっぱり、まあ、僕の中のまあ持論なんですけど、はい、その低水温器、うん、低水温器は、まあ、こういうチャート系か、クリア系が効くのかなっていうのがあって、はい、これチャート系ですね。でこっちがクリア系があって、まあ、まず、うん、目立たせたいっていうのがあるんで、クリアってもらいたい。クリアって目立つのかな。クリアは、まあ低水温器って、水質がかなりクリアじゃないですか。あ、確かにね、透明感あるもんね。はい、うん、なんでそこに合わせるような感じ。なるほど、はい、うん、やっぱ先にこっちを投げて、うん、まあ、その時の、シーバスの反応を見て、うん、あまりにも反応がないようだったらクリアの方に入れるかなっていった、そういった使い方ですね。結構両極端っちゃ両極端だけどね。そうですね、はい、うん、ただそのルアーローテーション、まあ、カラーローテーションをすることによって、うん、超過っていうのもやっぱ変わってきますし、うん、まずまあ僕の方は、まあ、まあどの釣りもそうなんですけども、魚がそこにいるっていうことを前提にゲームを組み立てたりしているので、うん、まずまあこの辺で、その時のシーバスのその反応を見て、まあ悪かったら、反応が悪かったらクリア系とかを入れてちょっと合わせていくっていう、水質に合わせていくっていうのが、まあ、僕の釣りかなって。なるほど、はい、まあ、他にもいろんなカラーがあるんで、はい、まあ、できれば紹介してもらった方がね。そうですね、はい、でまあ、この辺なんかは、まあ、なんかちょっとベイトフィッシュっぽいような感じなんで、ね、例えば、まあ、シルエットに向こうのカメラに見せてもらって止めて、
多分向こうでね YouTube で見てる皆さんは動きすぎて見えない多分申し訳ないです、まあ、あとはね、はい、随時質問とかも受け付けてますので、はい、見てる皆さん、コメントいただければ、まあ、時間がある限りは答えていきたいと思いますのでぜひ質問等よろしくお願いします。もちろん会場の皆さんも最後に何かね質問等あれば言っていただければお答えしますんで、なんか考えておいてください。 OK、はい、ごめんね、はいはい、で、まあ、このカラーなんですけども、まあ、どちらかというと多分そのシルエット的にサヨリ、おー、はい、サヨリね、サヨリとか、まあ、細身のね、まあ、ベイトフィッシュにはめたようなカラーになっているので、なるほど、まあ、こういったのは、まあ、サヨリ、まあ、特にサヨリなんかは橋脚の明暗とかにつくようなケースあるじゃないですか、はいはいはい、なんで、まあ、お腹と背中は透過するようなそういうようなシルエットになってますね、はい、でもこの辺はもうサヨリとか、はい、まあ、バッチでもいいとは思うんですけども、はい、まあ、サヨリとかのパターンにも効きますよっていうようなカラーですね。お、はい、まあ、ホログラムがついてるんで、はい、まあ、この引き波パターンって、はい、まあこのシルエットこそ、はい、まあ、バチに寄せてはいるんですけれども、うんうん、例えばその基本性能の引き波って、はい、サヨリだったり、イナッコだったり、はい、その水面を意識しているシーバスに効くと思うんですよ、うん、なんで、まあ、今回は、まあ、バチパターン専用とは言ってますけど、はい、まあ、そういった意味では、まあ、幅広く使ってもらえるのかなっていうのはありますね。まあでもね、本当にこうやって動き見てると、はい、まあ、正直そんなに動かない、要は動かないのをあえて意識して作ってる、ね、はい、動きすぎないっていうのは、ね、そうですね、やっぱり植木、はい、ね、とは違うじゃないですか。そうだね、はい、だからやっぱりまあこういうのランザの特徴としてはとにかく細身で、フローティングで飛距離が出る、シンキングで飛距離が出るものはいっぱいあるけど ね、 そうですね、やっぱりフローティングでこれだけ飛距離が出るっていうものをやっぱり意識して作ったっていうところで、はい、まあ、さっき言ったね、その水面直下の、はい、バチパターンだったり、はい、やっぱりそのサヨリパターンだったり ね、 そうですね、あんまりこのなんかわーっと泳いで逃げるようなベイトを捕食してない時にやっぱりすごい使えるっていうかね、そうですね、うん、はい、でもそういう時にやっぱ強いルアーがこういったルアーなのかなって、はい、なるほどね、そうですね、まあ、当然新編もいいんですけどね、うん、はい、やっぱ状況に合わせながら、そうだね、うん、まあ、実際自分が行くようなところは正直言ってランザよりもトライデントとかスタッカリングスイマーの方が圧倒的に釣れる、そうですね、まあ、なぜかといったらエリアが結構ね潮が速いところ自分はやるんですね、潮がもう速いところやるんであんまり浮かないんですよバチ自体が。ただやっぱり東京湾のその大きい河川とかやっぱりエリアによっては本当にそのねふわーっと流れるようなそのゆっくりと大きく流れるようなところは、はい、確かに前に行った時も、はい、水面で波紋こうライトリングみたいなのがなんか初めイナッコじゃないけどボラとかね、はいはい、なんかこう丸太みたいなのがなんか水面でポチョンポチョンってやってるのかなと思ったんですよ。でわ鈴木さんライズしましたってから、うん、あのライズお前シーバスじゃないんじゃないかなと思いながら、はい、投げてヒューっていくとコーン、そうですね、当たった、はい、ではやっぱりそのシーバスがライズとかした時は間違いなくフローティングの方がやっぱ強いんで目立つもんね、やっぱり ねルアーがね目立つし、やっぱスローに引けるっていうのがやっぱゆっくりゆっくり見せて魚に口を使わせるっていうところができるのがフローティングペンシルなのかなって、うん、なるほど、ね、それが新ペンシルなかなかできないじゃないですか。いや、スローには、ね、できない、はい、今までねシンキングのすごいのはやっぱり飛距離は出る、ダントツに出る、はい、飛ばせば飛ばすほど早く引かないと浮いてこないし、ゆっくり水面を引こうと思ってもやっぱ潜っちゃうんで、はい、そうなんですよね、やっぱ限界があるんで、そうだね、はい、で、まあ、そこで、まあ、シマノの開発の方と話した時に、うん、まあ、バチパターンで何が必要ですかって言った時に、うん、まあ、トライデントとかシンキングペンシルはあるんで、まあ、フローティングペンシル、まあ、僕は引き波だと思ってるんでバチパターンで一番、まあ、強いパターンは、はい、でそれがまあ一番生きるのは何かって言ったらやっぱりそのフローティングペンシルだったのかなっていうのがあって、うん、なるほどね、はい、でなおかつ動かない、あまり動かない、うん、はあ、暴れすぎないようなルアーで細身で飛べば最高、うん、なるほど、はい、これフックとかもなんかあれかな、そうですね、うん、フックの方なんですけども、はい、まあシーバスのバイトって、うん、本当なんか特殊というかそのバッチパターンのね、いやバッチパターンの当たりが特殊だと思うんだよ。いや本当そうですよね、なんか今の当たったのかなって、ね、いや本当そうです、本当です、でも何もない、でもやっぱ当たりだなみたいな、はい、そういうの多分皆さんも経験されてると思うんですけど、
このバッチパターン の, その当たりをしっかりフッキングさせたいっていうのがあるので、今回は12番フック、まあ、非常にちょっと小さいんですけれども、だいぶ小さいね、はい、まあ、小さいフックを3本搭載したものが、まあ、今回のランザーにしました。はい、でただ、まあ、バッチパターンの、まあ、特徴としては、まあ、釣れるシーバスのサイズって選べないじゃないですか、うんうん、はい、なんで、まあ、僕は、まあ、オリジナルは、はい、12番なんですけれども、12番でランカーシーバスがかかる可能性も非常に高いので、そうだね、まあ、僕は10番フックだったり8番フックというものの、まあ、フックチューンもしながら、その状況に合わせて使っている。そうすると、まあ、ちょっと若干レンジも、ね、変わったりするので、はい、ただスローに引けるというところはスローに引けるので、なるほど、はい、そうですか、はい、まあ、そういう、ね、やっぱりチューニングしながら、そ,、ね、まあ、その状況に合わせていくっていう、そうですね、はい、うん、やっぱり万能のルアーっていうのはなかなかね、ないと思うんだけど、はい、やっぱりそれをね、もう最近はやっぱり自分でウェイトだったり針だったりリングだったり、はい、そうですね、ちょっとの調整でだいぶね、超過変わるんで、はい、特にやっぱりその派手な釣りはそう変わらないけど、やっぱりこの渋い水温低くて、本当ね、巻くスピードなり、あとはそのロッドワークでやっぱ当たりが出る出ないっていう時には、はい、そうですね、なんかちょっと針なんかちっちゃくないとか大きいじゃない、大きくないとかって言って、それでやっぱり巻くスピードがだいぶ変わってくるんで、そうですね、でバチパターン の, その特徴の一つとして、意外と地合い短いじゃないですか。あ、そうだね、はい、その地合いにやっぱ合わせていかなくちゃいけないっていうのがあるので、やっぱいろいろなルアーをやっぱタックルに入れておかないと、うんうん、その地合いに、まあ、そのちゃんとはめられないっていうのがあったりするので、うん、まあ、そういった意味では、まあ、いろんなね、一本のルアーでいろいろなちょうどチューニングをしながらっていうのもありだと思うんですよね、うん、はい、なるほど、はい、ちょっとね、さっきのもう一回東京湾の地図を見せていただきたいんですよ、はい、東京湾のマップを、実際これ今河川の青い、なんかこう河川のあれが書いてあるけど、はいはい、千葉の方の河川っていうのはどうなの？千葉の方も、うん、まあ、例えば、ここじゃマップじゃないんですけども、うん、花見川、養老川、有名河川だよ、はい、小津川、うん、その辺もその辺だったら知ってるよ、そうですよね、昔から言ってるから、その辺だったら、本当ですよね、はい、まあ、それがなかったらちょっとね、心配したんだよね、ですよね、はい、まあ、港川もね、はい、釣れますし、はいはい、ただやっぱその河川周りはやっぱり、今言ったその東京は千葉県の、はい、河川の方もやっぱり大潮周りは流れが結構早いので、うんうん、まあ、満潮の、潮が緩い時はランザ、うん、で潮が走ってきたら、トライデントとか、うん、スタッカリングスイマーとかに合わせてもらった方がいいのかなって。なるほど、はい、まあ、本当にね、まあ、こう いろんなやっぱり河川あって、はい、それぞれに特徴あると思うんだよね、はい、やっぱり河川の規模だったり、ね、流れだったり、はいはい、まあ、底質だったりいろいろあると思うんで、はいはい、まあ、やっぱり実際ね、はい、まあ、このタイミングでどこ行くかっていうのはなかなか難しいけど、はい、まあ、比較的こうなんかエントリーしやすくて、はい、まあ、そのまだ可能性釣れる可能性がね、はいはい、まあ、せっかく いきなり行ってね、なんかこれ どっから釣りやっていいか分かんないっていうのがほとんどおかっぱりは多いんで、はいはい、だからまあそのね、川上君のね、やっぱりその今までの経験上、はい、まあ、この辺の河川だったら結構ね、はい、おかっぱりでできるし、ね、まあ、やりやすいですよっていうのがあればちょっと紹介もない、はい、いや、あります、あります、ある、はい、あります、よかったそれもあります、はい、まあ、基本的に、まあ、おかっぱりって、うん、そのウェイディングスタイルと、はい、まあ、本当スニーカーのね、アーバンスタイルみたいなのがあると思うんですけども、はい、やはりその千葉県の例えば養老川とか、はい、小津川とかあの辺って、まあ、おかっぱりで、うん、まあ、スニーカーでできるところってやっぱ少なくて、はいはい、やっぱウェーダーを履いての釣りっていうのがやっぱ主流になるのかなっていった部分があって、まあ、その皆さん の, そのスタイルに合わせるっていう意味では、スニーカースタイルだったらやっぱ公安部の方がやっぱやりやすいのかな、うん、なるほど、で、まあ、ウェーダーとか持ってるんであれば、まあ、千葉の、養老川とか、帯津川とか、うん、はい、そういうところでやってもらった方がいいのかなっていうのがあるんですけど、はい、まあ、その時期的なところも、うん、まあ、どこでも可能性はあるの で,、はい、で、まあ、特に川鉢、さっきのマップにありましたように、はい、川鉢は、まあ、1月ぐらいから3月ぐらいまで、はいはい、どこでも可能性はありますので、まあ、川鉢やるんであれば、はい、まあ、満潮、まあ、その先ほど言ったように、地合いのタイミングに入る、満潮から、大潮後の
中潮から、はい、満潮の時刻から、はい、まあ、大体満潮が、6時7時ぐらいの多分時刻になるので、そこから、2、3時間後までが多分おそらく地合いだと思いますので、はい、まあ、そのタイミングにエントリーしてもらった方がいいのかなっていうのがありますね。なるほど、はい、おなるほど。まあ本当にね、潮的にはね、はい、まあ来週、今週末とか来週ぐらいかな、来週週末ぐらいから再来週月末にかけて、はい、潮良くなってくるんですよ。そうですね、ちょうど今言った川上君の言った大潮からの後の中潮で、はい、非常にバチが抜けやすい、状況になるだろうと。まあ、今日みたいにね、ちょっと雨降ってるとね、そうです、ちょっとなかなかちょっと出にくいんだけど、はい、これがちょっと晴れ間がさして、はい、暖かいと、はい、一気にね、わーっとこう、そこの方から抜けてきてね。でやっぱりまあ今この中でもやっぱりこうここが釣れてるよってのあればね、はい、ちょっとそれも教えていただきたいなと。まあ、釣れてるのは、はい、まあ、多分この今回の潮回りはどこも多分渋かったと思います。なるほど。で釣れててもちっちゃいサイズ。なるほど。うん、なんで、まあちょっとねサイズを狙っていくんであれば間違いなく河川回り、河川の方に行った方がいいと思います。それは河川の中、河口じゃなくて、やっぱ河口ですね。河口周辺、はい、河口のがいいと思います。うん、はい。でまあ急江戸とかだったら、うん、結構上流でも抜けたりするんですけど、まあ、河口周りの方がやっぱ比較的に、まあ、魚影も濃いですし、うん、はい、まあ、一発でかいの狙うんだったらちょっと上流の方の方がいいかもしれないですけど、なるほど、はい、お、まあ、でもそのバッチパターンの楽しみって数釣りもできるのも結構楽しみじゃないですか。お、はい、お、なんで数釣りを楽しみたいよっていう人は、まあ、河口周りとか、うん、港湾とか行ってもいいと思うんですけどね。なるほど、はい。まあでもね本当にね、簡単そうで意外と難しいのがバチ抜けパターン で、 本当で、はい、さっきも言ってたけどね地合いが意外と短いっていうね、はいはい、本当にだからどのぐらい前実際例えばね参考に皆さんなると思うのは、はい、例えばじゃあバチ抜けを今日行くぞと思った時に、はい、例えば潮の満潮のどのぐらい前に行くとか、はい、どれぐらい、まあ、ぐらいまで、大体おおよそ潮の感じをやった方がいいのかなとかっていうのがあれば、はい、なんか参考にね。そうですね、まあ、時間帯なんですけどやっぱ先ほど言ったように、まあ、満潮時刻が、まあ、夕方、まあ、日没後に来るので、うん、まあ、6時ぐらいに、はい、満潮を迎えるんであれば、まあ、理想は5時ぐらいからエントリーして、うん、はい、6、7、8、9、9時間、あ、9時までの間の4時間ぐらい、4時間ぐらい、はい、まあ、4時間ぐらいの間に、うん、まあ、地合いが来るんじゃないのかなって。なるほど、はい、っていうのをまあ想定しながらやってもらえればいいかなって、はい、なるほどね、はい、まあ、確かにねなんかずっとやってても釣れる気しないもんね。そうですね、はい、まあ、なんとなくやっぱりこう当たりが集中する時間、はいはい、あとはなんかねいつも思うのはこうやってて全然釣れないなと思ってパッと見たら水面にちょっとバチがなんかちょろちょろってこう抜けてくるような感じがするんだけど、はいはい、やっぱりそのぐらいのタイミングっていうのは比較的いい方なのかな。そうですね、やっぱり1匹2匹いるぐらいが一番いいと思います。なるほど、はい、でその後にもういきなりふわーって流れてくるじゃないですか、うん、でそうなったらもう結構手も足も出ないみたいな感じになるの で、 でベイトが多すぎるですね。そうなんです、そうなんですよ。あ、はい、確かにね、はい、難しくなるかもしれないね。いやです、です、はい、なんか一瞬見た時はねうわ今日すげえなんだこれそうめんみたいに流れてるぞみたいなね、はいはい、時あるけど、はい、あの時はやっぱ釣れないっていうか釣りにくいってことね。本当そうです。あ、はい、そうなる前に釣っときたい。あ、なるほど。だからちょっと地合いが短いんですよね、はい、ただやっぱこ の、 パターンの人気の一つとして、うん、その時間帯っていうのが本当に絞れるじゃないですか、うんうん、そういった意味では、うん、なのでもうそういう風にバッチがバーって抜けてきたら帰っちゃう人もやっぱいるし、あ、はい、だからもうその時間とかを地合いが、まあ、ちゃんと読める人は、はい、もうそのタイミングに来て、うん、パッて来てパパッて釣ってさっと帰るみたいな。あ、じゃあある意味ね読みやすいっちゃうんですね。そうですね、いや本当そうです。例えば今日満潮が夕方6時だから、はい、じゃあ6時ぐらいに行って、はい、じゃあとりあえず 2,3 時間だけやって帰ろうとかそうです、ね、ってのも回遊待ちでっていうわけじゃないからね。そうですね、はい、その辺はまだやりやすいね。そうです、じゃあね、でまあ、実際、うん、この時期ってかなり厳寒期じゃないですか、はい、で非常に寒いじゃないですか、はい、でその厳寒期のこの釣りで、うん、おかっぱりでものすごい着込んでるんですけど、うん、やっぱり釣れるタイミングも、狙いやすいし、うん、でシーバスも釣れるしっていうので、うん、寒いんですけどやっぱ皆さん外に出て、はい、シーバスを楽しんでる。やっぱ東京湾のバッシュパターンってそういった意味ではすごい非常に人気なのかなと、はい、そういった部分が、まあ、人気の、まあ理由なのかなっていうふうに思ってます。なるほど、はい、そうですか、うん、いやでもねなんか期待できそうなルアーだね。そうですね、今回のランザに関しては、は
多分皆さんも、注目されてるんじゃないのかなって。そうだよね、はい、いやだから初めね、だから作るって聞いた時に、はい、なんかフローティングのペンシル、ペンシルっていうか、だからね、いやこれダイビングペンシルみたいにね、大きな魚狙うペンシルかなと思ったら、いや12センチです、12センチで何やんの、飛ばないじゃんっていう話したら、はい、いやこれに重心移動ジェットブースト入れて、はい、要するに、はい、飛ぶようにしますと、はい、でペンシルなんで抵抗ないからめっちゃ飛びますみたいな、うん、でって言っても大して飛ばねえじゃんって話したら、はい、なんか40メーター以上飛びますって話になって、ね、はい、ちょっと40メーター以上飛ぶんだったらなんか使えそうだなみたいなね。そうですね、はい、でまあその40メーターって多分皆さんあまり想像はできないと思うんですけども、まあイメージ的にですよ、この 7.5 グラムの、ルアーがこんなに飛ぶのっていう風に、まあ体感してもらえると思います。お、はい、まあその40メーターっていうのはあまりその皆さんも、まあ、何メーター飛んだのかなとかっていうのは分かんないと思うんですけど、もうこの 7.5 グラムが、あ、うん、こんな飛ぶんだっていうのは分かるのかなって、うん、まあ風の状況とかね、はい、あと投げるのが多分みんな上手いと思うんで、はい、みんなだったらもっと飛ぶと思いますよ、はい、多分僕たちだったら僕40メーター、川上くん44メーターで、皆さんだったらもうちょっと飛ぶかもしれない間違いないです、ね、はい、その辺はね、やってみないとあれですけど、でも、はい、やっぱりそのぐらい飛ぶってことで平均的に ね、 そうですね、 あくまでも島野が出してる平均値44メーターっていうのは平均値なんで、はいはい、そうですね、もっと飛ぶこともあるしもっと飛ばないこともあるんで、はいはい、ただ実際そのぐらい飛びますよっていう、はい、ただ 7.5 グラムのねフローティングペンシルがそんなに飛ぶとは俺も思わなかったので、ね、確かに非常にね、はい、今年から、ね、新しく戦力ができたん で、 そうです、ね、楽しみなルアーですね、はいはい、うん、まあ、釣りの幅はかなり広がると思います、このフローティングペンシルができたことによって、いい、はいはい、ちなみに、今なんかすみません勝手に走っちゃってね、質問来たの完全に、見落としてましたけど、バチパターンにおすすめのリーンのギア比はどれですかって来てましたね。あ、ギア比早いか遅いかなね、要は、まあ、僕は、通年通して、ハイギア使ってるので。ハイギアですか、はい、はい、まあギアというよりかは、はい、河川、まあ、河川でやるのであれば河川の流れと同じぐらいのリトリーブスピードでやってもらえればいいのかなって、はい、でこのルアーは、引き波が出るので、まあ、どこを通ってるのかっていうのが分かったりするので、うんうん、まあ、その河川の流れに合ってなかったら、まあ、ちょっともうちょっと少し、はい、リトリーブスピードを緩めてあげるとかしてもらえればいいのかな。なるほど、はい、まあ、次に申し訳ない、次に行かせていただきます。あ、どうぞ、はい、はい、あと160サイズは今後出ますかっていう質問なんですけど、はい、まあ、やっと120が出たんで、はい、まあこれがねやっぱり超過が伸びてって、はい、まあ今後ね、はい、もっとこういうルアーが欲しいなっていう要望があれば多分いろんなものがやっぱり開発されていくとは思うんで、はいはい、まあとりあえずまず120を、はい、皆さんに使っていただいて、はい、超過が出てければ、はい、まあ、おのずと、まあ、例えば小さかったり大きかったりっていうのは、はい、まあ、その可能性はあるかなとは思うんですね、はい、多分160ってなると多分今その方がイメージされてるのは、はい、多分サヨリパターンだと思うんですよね。おー、はい、そうなんですか、はい、まあ、サヨリでも多分全然使えると思うので、はい、まあ、そういった意味では、まあ、これがまあどういう風にハマるのかわからないんですけども、うん、まあ、結構ハマればそのサイズ展開っていうのも、はい、視野に入ってくるのかなっていう風には思ってます。なるほど、はい、まあ、今現状、ね、向こう側の、ね、はい、皆様から、はい、質問が届いたものをちょっと読ませていただきました、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ちなみに会場にいる皆さんの方から質問と、そろそろ、時間も迫ってきましたんで、っていうかもう超えちゃってるんで、あ、はい、はい、すいません、せっきり話してて夢中になってこの画面を勝手にもう目に入ってこなかったんでごめんなさい本当に何か質問とある方いらっしゃいますか。まあ、実際ね、ランザとか、まあ、いろいろな新製品を含めて島のブースの中に、展示もしてあるし、はい、直接ね、まあ、川上君も自分もちょうど右の方に、いると思いますんで、また直接ね質問とか、もらってもいいと思うし、まあ、今なんか気になったことがあったら聞いてもらってもいいと思うんですが、どうでしょうか。質問がなければ時間なので締めてくださいって来てますよ、もういいでしょうか、締めちゃっていいですか。うんで、まあ、今回ね本当は初めてね、トークショーに参加していただいた、はい、まあ、川上さんと、まあ、あとはね、まあ、これから期待の、ランザ 120F、はいはい、まあ、バチパターンで、そうですね、ちょうどね店頭に入って、週末ぐらいには多分皆さんも見に
見ることもね、はい、多くなってくると思うんで、ぜひですね、今後とも、いろいろなものをよろしくお願いしたいと思います。まあ、今回あの短い時間でしたけど、まあ、Cバス、まあ、バチ抜け攻略ですね、まあ、いろはということで、お送りしました。皆さんありがとうございました。ありがとうございました。